葵さんたちを離せ、この人さらいめ。一体どういうつもりだ。てめえらこら、誰に口聞いてんだこら。俺は上官柱だぞこの野郎。ナオちゃんは隊員じゃないです。隊服着てないでしょ。じゃあいらねえ。うわーなんてことするんだこの人でなし。